とでは新聞記事中の難解語を平易な表現へ変換する手法の提案の文献紹介を丸山が行います。で、初めに概要なんですけど、はい、タイトルの通りで新聞記事中の難解語を会話表現に見合った平易な表現に変換する手法の提案をします。で、これで分かったことっていうのは、難解語を一つの語に言い換える一語変換と、その難解語を複数の語と文で説明する N 語変換っていうのを組み合わせて変換することの有効性を示しました。で、変換すべき語難解語の 75.7% の精度で、平易な表現に変換し、81.1% の精度で正しい意味を保持した表現に変換できました。で、はじめに、この論文の背景として、ロボットに人間らしい会話を行わせるっていうものがあって、で、その学習ロボットに学習させるためのリソースとして、情報量の多さや、話題の更新度などから、新聞記事が良いのではないかっていうのが考えられています。ただ、その新聞記事 と、会話に用いられる言葉っていうのは、その難易度や馴染み深さに、違いがあるので、それを埋めるために、その今回の手法の提案というものを行います。で、変換手法の概要です。で、新聞記事の一文を形態素解析したものを入れて、で、初めに難解語かどうかっていうのを判別を行います。で、判別は、この単語親密度っていうもので、式1以下ならば、難解語という判定されるようにします。で、この単語親密度っていうのは、その単語に対する馴染みの度合いを表したもので、高い方が馴染みやすいというもの で、これは人によって、1から7の7で評価して、それを平均化したものです。で、その難解語を、1語変換か、N 語変換を使って出力します。で、その難解語と、意味が、同じかどうかっていうのを、この語概念連想っていうものを使って、その意味が似てるものに変換します。で、その語概念連想について説明していきます。で、はじめに、その概念ベースっていうものがを使っていて、で、その概念ベースっていうのは、複数の電子化、国語辞書などからの見出し語を概念として定義して、で、その見出し語の定義文に使われる自立語群を属性として構築された知識ベースです。で、その概念っていうのがあって、それぞれの属性とその属性の重要性を表す重みっていうので、その概念一つを定義しています。で、それの例が、こちらで、医者っていう概念があって、医師とか患者とか病院とかで、それぞれの重みが与えられているっていうような感じです。で、この概念、この概念ベースっていうのを使って、この関連度計算方式っていうものをは、その一語変化の時に、その関連度計算方式っていうのを使って、で、概念 A と B の関連度を計算する時は、ここではその B の方が属性の量は多くなっていて、で、最初に A の、この順番を固定して、で、B、一度が最大となるように B を並び替えて、で、対応付けされなかった属性を切り捨てて、A と同じ数にして、で、関連度のこの式を用いて、計算し、 A と B の、関連度を計算します。で、次に、この EMD を用いた記事関連度計算方式っていうのを使って、N 語変化の時に、この計算方式っていうものを用います。この EMD っていうのは、2つの確率分布があって、その一方からもう一方の分布へ変換を行う際の最小コストのことです。
でそれぞれの、言葉に、TFIDF で重み付けをして、で、距離っていうものをこう定義してあって、まあその EMD がまあ最小となるように、まあ、最適化計算で求めて、でそれをまあ文書間のまあ類似度としてまあ算出します。でここからは具体的にその誤変換の処理の流れを説明していきます。まずはじめに新聞記事のまあ入力文があって、まあ、それを一文に対してまあ形態素解析して、で単語の親密度によって判別します。でここでは説明しないんですけど、実験的にまあ式位置がまあ 5.82 よりまあ下であれば難解語となるようにまあ設定します。でその変換方法 N 語変換と1語変換の判別はそのシソーラスというものを使って、ノード名が具体物であれば N 語変換を用いて、まあ、それ以外であれば1語変換というのを用いるようにしていきます。で、1語変換の説明なんですけど、1語変換というのを行う場合は、関係語辞書というものを用いて、でその難解語の同義語か、まあ、類義語を、まあ、変換候補語として、で、まあ変換前と、まあの語と比べて、まあ、平易かどうかっていうのを単語親密度によって判定して、で、意味が同じであるかどうかっていうのを、先ほど説明した、まあ、関連度計算方式っていうのを使って、求めます。でその下に示しているのが例で、例えば、我が国は支配者の方を否定したと演説したという文章が、まあ、入力文として与えられていて、でこの時に方っていうのが、単語親密度が 5.75 なんで、先ほどの式位置の 5.82 より下回っているので、まあ、これを変換、1語変換というのを行います。で方の、まあ、変換の候補として、下の法律規則方法道理っていうものがあって、でこの中で、単語親密度を見ると道理っていうのが、まあ、5.44 で、その単語親密度を 5.82 よりも下回っているので、まあ、却下となって、でこの中でも、関連度が一番高い法律っていうものを、変換の候補として、で最終的には、我が国の支配者の我が国は支配者の法律を否定したと演説したというような、まあ、文章が出力されます。で、次に N 語変換で、N 語変換というのは、その難解語を、まあ、国語辞書で引いて、でその難解語の、まあ、定義文を候補文として、まあ、用います。でその候補文の中でも、まあ、複数の意味を持っているので、それを記事関連度計算方式というものを用いて、ふさわしいものを探します。で下に、示しているのが例で、日中の未来志向の関係構築のためというのが、まあ、入力文で、でこの日中というのが単語親密度が、まあ、5.78 なんで式1以下なので、これを、変換します。でこの日中っていうのを引くと、日の出ている間っていうのと、まあ、日本と中国っていう意味があって、で記事関連度を求めると、日本と中国っていう方が高くなっているので、ここでは、日本と中国の未来志向の関係構築のためというような文章が出力されます。で変換候補を取得して、でこの、意味を排除する、不要語を排除するという部分なんですけど、その何回その言葉を辞書で、引いて、その定義文を候補文とするので、その時に何とかの別名またはなどことっていうのが、
そのまま入れてしまうとちょっと変な文章になってしまうので、それを削除するために、不要語リストっていうのを人手で作っています。で、またその意味が重複してしまう部分っていうのを削除するためにこの意味解析システムっていうものを用いて、でこれは、入力された文を 6W1H と要件に分類して分類が重複した場合に不要部分を削除するというもので、この2つの流れの例が下に示されていて、例えば財政再生計画を策定するというので、策定するというものを NO 変換を行うときに、政策や計画などを考えて決めることというのがあって、でこのなどやことっていうのを、不要語リストから持ってきてこれを削除して、で意味解析システムにかけます。で、元の文を、分類すると、その What に当たる文が、財政再生計画と、要件に当たる部分が策定する。でその策定するのこから持ってきた候補文っていうものをもかけると、Watt に当たる部分が、政策や計画で、要件に当たる部分が考えて決めるということなので、この Watt に重複する部分っていうのを取り除いて、出力される分がその下の財政再生計画を考えて決めるというような文章になります。で提案手法の評価で、評価は朝日新聞から取得した50記事からランダムに選んだ記事文を用います。で、その中で、1567語のうち、難解語と判定された語が249語で、これを、平易性と意味保持性について、評価を、3名によって、多数決で評価を行います。で、提案手法とは一語変換を使った時と一語変換のみを使った時と N 語変換のみを使った時の3つを比べます。でこの丸は、平易であるっていうのを、多数決で取った時に、丸であれば、2人が平易性であると判断したら、丸になって、平易でないと判断したら、×で、提案手法が、高くなっているということが分かります。で提案手法の内訳としては、一語変換が76語で N 語変換が173語です。で一語変換はその 48.1% の99語が変換不可となっていて、N 語変換は 7.3% の15語が変換不可となっています。で次に意味保持性の評価です。で丸っていうのが、意味を保持していてかつ違和感がない文章であるっていうのが丸で、三角は意味を保持しているけども違和感がある。で×っていうのは全く違うというようなもので、で、提案手法が 81.1% と、一番高くなっているということが分かります。とまとめです。以上です。